36番ヨナ・キムさん大韓民国。年明けに出場を予定していた主要大会を腰痛のために欠場キャンセル。全てはこの舞台のために体調を整えてきました。世界ジュニアチャンピオン、そしてグランプリファイナルを制した韓国キムヨナ。ムーランルージュからロクサーヌのタンゴ。さあまず最初のコンビネーション、トリプルフリップ、トリプルトーループ、完璧ですね。腰の痛みなど感じさせません。スパイラルシークエンス、ステップからのトリプルルッツ、降りた後もスムーズです。ストレートラインステップ、音楽の使い方、上半身の使い方も非常にいいですね。そこからビールマン、最後のジャンプが待つ。ヒナバワーからダブルアクセル、16歳、これが戦いのモード。いやー、早くもスタンディングオベーションですね。これリーダー16歳の演技です。素晴らしいですね。これは見せつけられましたね。いやー、もう最初のジャンプが決まった時にもう文句のつけどころのないようなジャンプだったんですけれども、何よりも飛んだ後の笑顔が本人の不安さだとか背負ってきたものというものを少し感じたような気がしました。その後は非常に本当素晴らしい演技で、本人が一番ほっとしたんではないでしょうかね。怪我してるんですよね。世界選手権戦列デビュー、本当にもう素晴らしいの一言ですね。精神的によくコントロールしたと思います。最初のこのトリプルフリップからのトリプルトーループ3回転3回転のコンビネーション綺麗に決まりました。これも出来栄えの方でもプラスの点数がもらえると思います。練習ではコンビネーションの特に2つ目が、まあ、腰の痛み何か気にして飛べませんでしたけれども、ね、はい、あとはやはり5コンポーネンツの方で非常に高い得点期待できるのではないでしょうか。音楽の表現ですとかスケーティングのスキル、そちらの方でもプラスのポイントがもらえると思います。全体的に非常に高い、質の高いプログラム内容だったと思います。現在の順位です。
イタリアカロリーナ・コストナー 67.15、 そしてこのキム・ヨナの前に滑り終えましたアメリカキミー・マイズナー 64.67。 このポイントを一気に上回ってくるのかどうか。本当にこの戦いの直前までは腰痛、体調面不安視されていました。キスアンドクライに戻ってきてこの表情を見るとほっとします。16歳、演技モードとはまた全く違った可愛さとともに。さあ得点を待ちます。キムさんの得点、技術点41.9。キム・ヨナのテクニカルエレメンツに会場が沸く 41.49。 プログラムコンポーネンツ5項目すべて7点台、パーソナルベストも 71.95 です。キム・ヨナもちろんこの時点でトップに躍り出ました。さあこれを浅田真央はどんな思いで見つめていたか。素晴らしい演技でした。最後にはガッツポーズも飛び出してましたが、どんなお気持ちでしたか。아주 좋은 내용이었습니다。마지막으로파이팅포즈를취하셨는데요。어떤기분이세요。우선이시합오기전에많이시합前は非常に苦しみましたが、생각보다너무今思ったよりもいい内容で滑ることができたので嬉しく思います。少々ミスもありましたが、思ったよりもいい点数でした。今回腰の痛みなどいろいろ不安はあったと思うんですが、それは大丈夫でしたか。허리가아프다고들었는데요。그에대한불안은없으셨나요。ここに来て初日はちょっと痛みましたが、練習するに従ってだいぶ良くなりました。今はほとんど痛みは感じません。今回の世界フィギュア初出場にしてすでにもうメダルが見えてるんじゃないですか。이번에처음으로이세계소세계피겨선수권대회출전을하셨는데요。이제메달을눈앞에두고계십니다。어떠세요？기분이어떠세요？우선쇼트오늘은잘했지만今日はうまくできましたが、明日はどういうふうになるか私には。